ょっと点々に聞いてみると分からんけど F16 っぽいのが飛んでるんですよ。共同で練習してるのか入ってきたわ。F16 なんかなんかね P4 なんかここかな、ここ登り切ったらここ右やわ。全部施設か。全部家になるんかな。家になるんかな。なんかそれも意識しとるかもね。いつの使われるかわからん。病院の人、看護師さん、白い。小松やったか加賀にもあるらしくて、ニュースでやっとったね。多分ちょっと微妙やな。でもすげえ綺麗やった。いや、心配だとは違う。自動車はこれで広い。
やったー。チーンって人じゃないじゃこれどうぞ中ばきねえちょっと残っとるな小松菜南砺産の鳥を殺して作りました。前買わなかったうん、買った。買ったよね。うんうん。そば。売りに来るんか。あゆ。あゆ。佐賀は今日解禁やったな。6月の18、19にあゆ売りに来る。はい。
でも好きな方で。